皆さんこんにちは、タサンシマです。今日はホワイトソースを作りたいと思います。今ちょっと寒くなってきて、ようやく寒くなってきて、こういう寒い季節に大活躍するソースなので、今日はちょっと多めに作りたいと思います。では、ホワイトソース1リットルで今日は作っていきたいと思います。で、ホワイトソースの基本的な分量の覚え方なんですけど、バターが1、小麦粉が1に対して牛乳が10、1対1対10で覚えておくとすごく覚えやすいです。で、その1対1対10で作ると結構、固めのホワイトソースができます。なので、あとコロッケにクリームコロッケにしたりとか、ホワイトシチューを作る時にルーの代わりに入れるとか、そういう感じの、硬さです。なので今日は1対1対10で1回作ってみて、その硬さなんかを、皆さんに見せたいと思うんですけど、実際自分が使う時にじゃあグラタンにしますっていう時、その硬さだとちょっと硬いなっていう人はそこから、自分で1対1対12にしようとか、例えばバターの風味なんかもバター、割と高いのでそんなに使いたくないとか、バターの風味が苦手っていう人はバターの分量はそこから減らしていいんですけど、まず基本を覚えるための分量ということで、今日は、基本の分量で作ってみます。まず鍋にバターを溶かします。今日は1リットルで作るのでバターは 100g で、小麦粉も 100g ということで測ってやってみたいと思います。で、いつも私測らないんですけど、だいたいこんな感じかっていうのをなんとなくこう覚えて適当に作るんですけど、こうイメージとしてやっぱり基本の分量を持ってた方が自分なりにアレンジしたりとか、測らず適当に測る時もやっぱり持ってた方がなんていうかな、バラバラこうしなくていいので安定するので、はい、今日は測って作ります。では、まずバターから。バターを溶かします。これ 500g なのでだいたい5分 100g ということは5分の1くらいかな。ちょっと今まだ凍ってる状態なのでちょっと多いですね。いつもだったらこのまま作っちゃうんですけど、今日はしっかり測ってみたいと思います。はい。あんまりこういうの好きじゃないんですけど、どうでもいいんです。5g とかそんなお菓子じゃないので、料理はもっと気楽にやった方がいいと思うので、とりあえず今日はちょっと測っておきますね。まずバターを鍋に入れて中火ぐらいで、今大きな塊なので焦げないように溶かしていきます。早く溶かしたければ、早く均一に溶かしたければ、細かく切ってから鍋に入れた方がより早いです。あと焦げにくいです。はい、溶けました。だいたい溶けました。そしたら、ここで今火を止めましたけど、小麦粉を入れていきます。で、小麦粉、牛乳もそうなんですけど、小麦粉とか牛乳を測るときに別のボウルとかにこういうふうに移すと、そのボウルを洗わなきゃいけなくなっちゃうのでマイナス方式を使います。マイナス方式というのは私が勝手に呼んでるだけなんですけど、一旦測りの上に物を置いてゼロにします。でこれ、2キロまでの測りなので、このマイナスも2キロまで行くことができる。それぞれもしかしたら違うかもしれないんですけど、測りによってので、このまま、測っていきます。マイナスにしながら。はい、95g ですね。はい、このだいたい 100g を狙う方法っていうのは、やっぱり自分
感で覚えるしかないんですね。だからやっぱりなんていうか測ろうとすることに慣れすぎると、いつまでたっても 100g ってどのくらいの量なんだろうっていうのが覚えられなくなってしまうので、自分の意思でだいたい 100g ってこのぐらいかなっていうふうに考えることがすごく大切なんです。でその繰り返しでだいたい 100g っていうのが自分のものになってくるので、測るっていうことを前提にして測ってるとなかなか覚えられない。だけど自分でなんとなく 100g をここに入れてみる。で多ければ戻せばいいし、少なければ足せばいいので、そういうゲームみたいな感覚で毎日測る作業をやると、だいたいその量の感覚っていうのが身についてきます。で今 5g 足りないので、少し怖い人はスプーンとか使ってもいいですけど、あんまりここでちょっと多かったり少なかったりしても全然問題ないので、本当は気楽に作ってほしいです。で私測るのあんまり好きじゃなくて、本当にこの細かい数字を合わせるためだけのために何回もやったりとか、結構神経を使ってイライラしたりとか肩が凝っちゃったりするのが好きじゃないので、あまりそこはここで皆さん作った時に数グラム合わなくても気にしないで、全然関係ないので作ってほしいなと思います。で今日は本当1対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 10を見せるためにちゃんと久しぶりに測ってみたという感じです。では火をつけます。反応があるまでは強火にして大丈夫です。今小麦粉を入れる時に火を消してしまったので、沸いてくるまでは強火で。で道具なんですけど、ちょっと消します。道具なんですけど、私は泡立て器が一番作りやすいと思います。だけど、箸でもやったことあるし、木べらでもやったことあります。どっちでもできるんですけど、今日はちょっと1リットルという量も大きいので、泡立て器の方が一番やっぱり混ぜる力としては強いので、泡立て器が向いてるかなと思います。でもなければ箸や木べらでもできます。で火をつけていきます。泡立て器で気をつけなければいけないのは、鍋底をこすってしまうと、今日特にテフロンですし、テフロンじゃなかったとしても金気が出たりとか、テフロン剥がれちゃったりするので、鍋底に当たらないようになるべく混ぜるというのが結構ポイントで、少し浮かせて混ぜるようなイメージです。しっかり沸騰させて、ここでここでも、小麦粉の塊が沸騰の力でちょっとほぐれていくので、それを泡立て器で少し手伝うみたいなイメージでしっかり沸騰させてあげます。でパッと見た感じ、ここあんまり時間かけちゃうと焦げてきちゃうので、パッと見た感じ、大きなダマがなくなったら牛乳を入れていきます。はい、ここで今、話をするのに火を止めたんですが、普通に作る時はもう一気に、バターを溶かしてるところから一気に進むとすごく、スムーズにいきます。で今、一旦火は止めたんですけど、今から牛乳を入れるのにまず 500cc ぐらい、半分ぐらいの量を一気に入れてしまいます。ホワイトソースって結構少しずつ牛乳を加えるみたいな、イメージがあると思うんですけど、少しずつ入れるとどういうことが起こるかというと、小麦粉の量に対して牛乳がものすごく少ないとブリンブリンに固まるんですね。でブリンブリンに固まったのをいくら混ぜても、その中に散らばっている小麦粉のダマが混ぜても混ぜても塊が硬すぎちゃってなかなかほぐれることができないので、一番最初に入れる牛乳は割と多めに入れて、とろっとっていうか、割と混ぜれるような
泡立て器でスムーズに混ぜれるような硬さまで、一番最初にしておくと、その最初にダマが潰しやすくなります。なので、強火のまま、はい、今こうだいたいパッと見た感じの、上から見た感じでダマが潰れたなと思ったら、牛乳半分ぐらい、もうこれは測らないで適当でいいので、だいたい半分ぐらいを入れて、火は強火です。こんな感じです。ちょっとパンの生地っぽい感じぐらいの硬さですかね。半分入れてこの硬さなので、もっと少なく入れちゃうともっと混ぜにくい状態になります。なので一旦少なくともこのくらい入れて、この段階で最初に牛乳を入れた1回目の牛乳の段階でしっかり混ぜて、その時点でダマを全部潰しておきます。そういうイメージです。パッと見た感じにダマダマがないかなっていうのをこの時点でよく確認しておきます。もう少し多くてもよかったですね。はい、今半分の量が入ったので、残りの牛乳2、3回に分けて入れていきます。ここにダマが消えている状態なので、つながったらどんどん足していくっていう感じです。もうダマも消えているし、もう強火のままで、スムーズにいきそうだったら強火のままで最初から最後までやってください。で途中バターがやっぱりどうしても焦げやすいので、もし強そうだなと思ったら中火ぐらいに落としてやってもいいですけど、牛乳が冷たい状態なので牛乳を入れたらすぐに強火に戻すっていう感じで、なるべく高い温度でスーッと作った方が早くできます。次の2回目の牛乳は滑らかになったらすぐにまた次の3回目の牛乳を入れます。滑らかになったら入れて大丈夫です。で最後はしっかりちゃんとボコボコ沸騰させてあげて終わりにします。でそれには2つの理由があって、1つはやっぱりでんぷん質がしっかり固まってくれている状態で硬さを濃度をチェックしないと正確な濃度が分からなくなるのと、あと粉気が残ったりします。なので小麦粉にしっかり火を通すために温度は、しっかり沸騰するぐらいの温度までは最後上げてあげないといけないということと、もう一つ今1リットル結構大きな量で作っているので、この後の料理によっては全部使い切らない可能性もあるので、保存をするためにしっかり沸かして菌を殺しておくとより長持ちするっていう感じです。私は1リットルで1リットルとか2リットルとかで作ってしまいます。結構ホワイトソース作り、スムーズにやればすごく早くできるんですけど、せっかくだったら多めに作って保存しておいて冷凍しておいたりとかして、今日グラタンにしようとか、時間がないからグラタンにしようとか、ちょっとお昼にランチでクロックムッシュ食べたいなとか、あとシチューにしよう、シチューのルーがないルーを使わずにこのホワイトソースで仕上げようとか、そういう感じで作っておくと結構便利なので、なるべく多めに作るようにしていますが、もし 500g で作りたい場合も同じです。500cc で作る場合も 300cc で作る場合も同じようにしていただければできるので、
やってください。鍋は牛乳のサイズに合わせて大小を選びながらやってください。はい。ホワイトソースの方に、塩は全く入れてないんですけども、それには理由があって、ホワイトソースに塩分が入ってしまうとすごく重たく感じてしまいます。なので、一緒に、料理として仕上げた時にその他の材料、旨味のある材料がいいんですけども、そこでしっかり味をつけておいて、ホワイトソースは抜く部分というかふわっとした部分で、そういうメリハリをつけてあげることで全体的に軽く飽きずに美味しく食べることができます。で今回の場合で言うと、ハムとかチーズはそのパンチのある旨味の強いところで、ホワイトソースはふわっとする部分で、なるんですけども、例えばグラタンとかの場合は具材にしっかり使用して、ホワイトソースは味をつけない柔らかなミルクの味で、チーズをかけて焼くのでチーズも少しガツッとした旨味のある味ということでメリハリがつくようになります。今日は半分は保存しておこうと思うんですけど、やっぱり、保存するのに、心配であればアルコールスプレーをしてしっかり乾かして清潔な状態であればなくても大丈夫なんですけど、心配な人はアルコールスプレーをしていただいて、半分入れます。そしたらこのまま蓋をしてしまうと膜を張ってしまったり、あと蒸気が、直接ソースに落ちてしまって傷みやすくなってしまうので、ここで落としラップします。はい、バターが入っているので剥がす時にくっつくっていうことはないので、しっかりくっつけた状態でしっかり落として、なるべく空気が入らないように、この状態で、なるべく、涼しい部屋だったり涼しい場所で、粗熱を取って、そして蓋をして冷蔵庫で保存します。で冷蔵庫だと状態に冷蔵庫の温度とか開け閉めが多いかどうかとかで結構保存の状態って変わるんですけど、4、5日大丈夫だと思うんですけど、その保存のできる状況っていうのはその各環境によってすごく変わるので、2、3日もしくはちゃんと保存しておけば4、5日って感じですかね。ちょっとそれははっきりは言えないんですけど、なるべく冷蔵庫だったらなるべく早く食べると。で冷凍する場合は1ヶ月ぐらい持つので、自分で使いやすい分量に、タッパーでもいいし、ラップでもいいし、袋でもいいし何でもいいので、使いやすい分量に分けた状態で、保存しておくといいと思います。ではホワイトソースの完成です。分量は概要欄に載せてありますので、ぜひ作ってみてください。さようなら。